国用デザインアワード2025をご覧の皆様、大変お待たせいたしました。本日13時からファイナリストプレゼンテーションを行い、その後審査員による審議を行いました。これから受賞作品を発表し、審査員によるトークショーを19時半まで行う予定です。ぜひ配信終了までご覧いただけますと幸いです。それでは受賞作品発表および審査員トークショーを始めます。それでは本年度の審査員をご紹介いたします。6D 代表アートディレクターグラフィックデザイナー岸野翔吾さんです。岸野です。よろしくお願いします。続きまして照弘柳原スタジオクリエイティブディレクターデザイナー柳原照弘さんです。続きましてタクトプロジェクト代表デザイナー吉泉聡さんです。続きまして国用株式会社代表執行役社長黒田秀邦です。そして本日はパリから審査にご参加されているアトリエ剛種アーキテクツ代表建築家種剛さんです。種さんこんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、続きましてニューヨークから審査にご参加されているデザイナーの田村直さんです。田村さんこんにちは。では、審査結果を発表させていただく前にファイナリストと受賞者に贈られるトロフィーと表彰状をご紹介いたします。今年のクリエイティブ全体のディレクション並びにビジュアルのアートディレクションは審査員の岸野翔吾さんに手掛けていただきました。国用からも代表デザイナーとして隅田知世、後藤夢が参加しています。キービジュアルはプロトタイプを受け、受賞作品が示す未来へのベクトルを表現しました。表彰状はキービジュアルの矢印を使用し、素材感を出すためにチップボールを使用しています。また、トロフィーは試行錯誤を得て一つの方向性へと昇華され、次の未来を力強く指し示しています。表面に施された色デイショーによる複雑な模様は、アイディアの試行錯誤から生まれる創造の奇跡を表しています。また、全応募作品の中から学生の応募者を対象としたニュージェネレーション賞を決定いたしました。国用のパーパスであるワクワクする未来のワークとライフを予告するにちなみ、提出されたプレゼンテーションシートからワクワクする未来を予感させる提案として優れたものを将来の活躍への期待を込めて2月に行われた国用社内審査により10作品選定いたしました。ニュージェネレーション賞は2月19日にオンラインによる表彰式を開催し、2月21日にホームページにて発表いたしました。ニュージェネレーション賞のトロフィーはプロトタイプ制作に欠かせない道具であるカッターマットを表彰状に見立てました。10枚の表彰状にはそれぞれ異なる形線が刻まれています。これは一つの作品が生まれるまでの試行錯誤の奇跡、挑戦と創意工夫の証です。受賞結果はホームページでもご確認いただけますので、国用デザインアワードのホームページかこちらの YouTube の説明欄をご確認ください。それでは国用デザインアワード2025のファイナリストのご紹介をいたします。ファイナリスト1組目、作品名ユニバーサルステッカー、作者山田康之様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト2組目、スピニング、作者一条春樹様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト3組目、作品名カコネット、作者松村義弘様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト4組目、作品名付箋、作者800万スタジオのバトリ智樹様、陳宇卓様です。おめでとうございます。
続きましてファイナリスト5組目、六度ノート、作者岩佐慎吾様、田中敦様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト6組目、作品名キャンパスカードボードパッド、作者ハスニカの国母俊也様、中平慶一郎様、竹富龍之介様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト7組目、作品名ニューロン、作者川田俊之様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト8組目、作品名マテリアルタグパンチ、作者岩崎由紀子様、松岡亮様です。おめでとうございます。続きましてファイナリスト9組目、作品名秘密、作者ウェイウェイちゃんのリュウ・ガオエイ様、チェン・チェン様です。おめでとうございます。以上、ファイナリストの皆様を発表いたしました。大変お待たせいたしました。審査結果を優秀賞、グランプリの順で発表いたします。それでは優秀賞を発表いたします。表彰状の授与は、吉泉聡さんにお願いいたします。吉泉さん、前へお願いいたします。それでは発表いたします。優秀賞1組目はスピニング一条春樹様です。スピニングは本についている紐、スピンに芯座を入れることで少しだけ自由な何かになる可能性を広げます。それはページをまたぐ付箋かもしれない、次に読む人への贈り物かもしれない、まだ名前のないものなのかもしれない、そんな小さな可能性のあり方を考えたプロダクトです。それではトロフィーを授与させていただきます。おめでとうございます。それでは席にお戻りください。それでは2組目の発表に移ります。優秀賞2組目はカコネット、松村義弘様です。鍵括弧は言葉を強調し、私たちの心に強く印象を残しています。カコネットはそんなあなたの内側にある思いや意識、記憶を鍵括弧を通じてより可視化し、強く印象づけ、とどめるためのマグネットです。それではトロフィーを授与させていただきます。おめでとうございます。それでは席にお戻りください。それでは優秀賞3組目の発表に移ります。優秀賞3組目は秘密、ウェイウェイちゃん、リュウ・ガオウェイ様、チェン・チェン様です。おめでとうございます。日記とは何か、それは私たちの心に隠れている秘密の言葉だと思います。秘密は日記帳の横線を中心に向かって収縮させることで、秘密の言葉がまるで奥深くに隠れているかのように感じられるプロダクトです。それではトロフィーを授与させていただきます。おめでとうございます。吉泉さん、ありがとうございました。それでは
グランプリは国用株式会社代表執行役社長黒田秀邦より発表いたします。それでは、グランプリの方発表いたします。グランプリ作品名ニューロン、作者川田俊之様、おめでとうございます。おめでとうございます。ニューロンはグリップ部分にさまざまな形状の突起が施されたペンで、書くという作業と同時に指先から脳の働きを促し、創作活動をサポートするアイデアを生み出すペンです。おめでとうございます。それでは、受賞のコメントをいただきます。はい、ありがとうございます。率直に、嬉しいです。はい。ニューロンはアイデアを生み出すためのペンとして、今回考案しました。ちなみに普段私は、仕事からさまざまな企業の方々と仕事をしているんですが、一緒にデザインやアイデアを生み出す機会があります。その中で感じたのが、我々デザイナーやクリエイターだけではなく、企業の方であったり一般の方々もアイデアを求めているということが、あります。このニューロンについては、そういった一般の方々広く、提案したいと思い今回、形とさせていただきました。このような栄誉ある賞をいただきありがとうございます。おめでとうございます。ここでグランプリ受賞の、川田様、黒田社長の写真を撮影、すみません、写真撮影を入れさせていただきます。トロフィーをお持ちいただき、あちらのカメラの方向に笑顔でお願いいたします。ありがとうございます。おめでとうございます。では席にお戻りください。それではここでグランプリを受賞された川田様にプレゼンテーションを行っていただきます。川田様、お願いいたします。よろしくお願いします。すみません、改めまして。例えばスマートフォンであったり AI であったり、日々デジタル化が進むこの現代において、文房具の持つ物理的な役割というところに今回着目しました。その中で、我々の最も身近な存在であるこの筆記具の書くという行為がもたらす身体性に特にポイントを置いて着目してみました。我々人が日常的に行っている手や足などの意識的な運動はすべて神経を通じて脳からの指令によって行われています。また一方、手や足などで受けた温度や圧力などの感覚は神経を介して脳へと伝達されます。特に手指は神経、大脳と密接に関係しており、手指を動かしたり刺激を与えると、脳はその情報をキャッチしようと働き、動き出します。今回、このような身体的現象を応用し、手指を刺激することで脳を活性化させ、アイデアの創出をサポートするといったペンを考案しました。名前はニューロンです。新たな創造を意味するニューと神経を表すニューロンを掛け合わせた造語になります。このペンを用いて書くという動作を行うと、ペンからの刺激が神経を通じて脳へ伝わり、脳が活性化されます。そこで生まれたひらめきは再び神経を通じて書くという動作へ戻り、アイデアとして形になります。
このように書くことによって脳が刺激されアイデアを生み出すというサイクルをこのニューロンというペンでは作り出すことができます。デザイン的な特徴としては、さまざまな手指に刺激を与えることのできるこのような特殊な形をしたグリップにあります。グリップは全部で12種類あり、その形の違いによって手指に与える刺激の強さが異なり、その刺激の強弱によってこのようにグリップを分類することができます。これら複数のグリップの中から任意のもの、お好きなものを3つ選んでいただき、このように連結することで1本のペンが完成します。この12種類のグリップの組み合わせからできるペンの形は全部で220通りに及び、使う人の感覚やその時の状況に応じた刺激を提供することができます。ニューロンはこれまでにないものを生み出そうとする人へ向けたこれまでにない形のこれまでにないアイデアのペンです。例えば、エジソンが発明した電球もコンピューターも飛行機もロケットも、これら偉大なアイデアたちもおそらくは書くことから始まり生み出されたのではないでしょうか。では最後に実際にニューロンを使っている様子をご覧いただきます。以上です。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、ここから審査員によるトークショーに移らせていただきます。では、ここから審査員によるトークショーに移らせていただきます。ファイナリストと受賞者の皆様、まずは、本当に改めておめでとうございます。また、審査員の皆様、本当に今日は長丁場でありましたが、本当に、ご尽力により、心より感謝いたします。ありがとうございます。今年のテーマがですね、プロトタイプというテーマだったんですけども、アワードとしては、こんな発表をしています。優れたデザインは得てしてプロトタイプから始まります。国境デザインアワード2025が求めるものは、次の未来を指し示し、呼び水となるようなデザインです。既存の思考にとらわれず、施策やアイデアだけにとどまらないあなたのプロトタイプをお待ちしておりますという発表をさせていただきました。新しいアイデアの起点となるような可能性のあるデザインを探りたいということで、このテーマが選ばれたわけなんですけども、では早速なんですが、まず審査員の皆さんと改めて自己紹介と、
あとは今年の審査の印象だったり、あとはテーマに対してどんな思いを持って挑まれたのかなど、そのあたりのところをぜひ聞いていきたいなと思うんですけども、では、じゃあ今年キービジュアルをディレクションいただいたということで、岸野さんからまずいただいていいですか。はい、受賞者の皆さん、本当におめでとうございます。僕はグラフィックデザイナーの岸野翔吾と申します。今ご紹介いただきましたようにビジュアルを担当させていただきました。で、今回プロトタイプというふうな、テーマなわけですけども、それと合う、ビジュアルを作るということで、プロトタイプについては自分なりにいろいろ解釈をして、捉え方は様々だと思うんですけども、僕としてみたら、プロトタイプというものは様々な思考考えですね、デザインを作るまでのアイデアを、なわけですけども、それは皆さんそれぞれ一個のデザインを提出するわけですけども、それ以上にたくさんのものがあるんだなというふうに思ってまして、その状況というものを矢印、さまざまな形の矢印ということで表現しております。それでデザイン的にはかなりさまざまなプロトタイプの解釈もさまざまだなと思って、自分としても審査する時も難しかったんですけども、いろいろな素敵なプロトタイプを経た良いデザインが集まってきた素敵なアワードになったんじゃないかなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。では、現地の方から順に、お伺いして、で次に遠隔の審査員の方にお話を聞いていこうと思いますので、じゃあ次、柳原さんお願いしてもよろしいですか。はい、デザイナーの柳原と申します。皆さん、お疲れ様でした。受賞された方おめでとうございます。で、本当に今年何回か同じメンバーでも、審査させていただいたんですけども、本当に例年にない議論が生まれてですね、プロトタイプってコンペで出す以上必ずプロトタイプなのでテーマにするものではないんですけど、あえてそこをテーマにして、その先をどういうふうに見えてくるかっていうのを僕らとしてもすごく期待するテーマだったんですけど、それに本当に皆さん答えてくれて、もう本当に審査員の考え方次第で、受賞、できたり、できなかったりって本当に紙一重といいますか、本当に議論の重ね方次第でこの審査の内容、受賞される人もガラッと変わるぐらい本当に僕らの方議論させていただきました。はい、ありがとうございます。では続きまして、はい、吉泉さんお願いします。皆さん改めましてこんばんは。タクトプロジェクトの吉泉と申します。デザイナーをやっております。改めます今日長丁場で審査される側でそんなに気持ちが落ち着かなくて本当に疲れたと思うんですけども、今柳原さんからお話ありましたけども、どれも本当に素晴らしいなっていう作品がこれお世辞ではなくて何回か私もこれ今回4回目ですかねやらせていただいてるんですけど、どれも素晴らしいなっていうのが率直な感想で、やっぱりテーマですよね。でこのプロトタイプっていうテーマをどのように皆さんが解釈されたかっていうのもありますし、我々がどう解釈してるかっていうところで、改めて評価基準は何なんだっていうところを先ほどもかなり議論しておりました。でそんな中で自分もそれすごく自問自答みたいなところがあったんですけども、テーマの中、噛み砕いた日本語のところに、呼び水っていう言葉があったと思うんですよね。その呼ぶっていうのはどういうことかなっていう、相手に対して呼びかけるみたいなこと、そこから何かが生まれてくる、そういう呼び水みたいなことを自分の中の一つの指針として審査をさせていただきました。また詳しくはこの後議論できればなと思いますが、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。では黒田社長お願いしてもいいですか。はい、皆さんお疲れ様でした。ファイナリストの人も受賞者の方も本当におめでとうございます。また応募くださった1448の応募いただいた方々もこの場を借りてお礼申し上げます。おかげさまで2025年、我々にとっては24回目かのデザインアワードが無事にこうして表彰式も終えることができました。
その24年の歴史を、4回の歴史を振り返っても、もう先ほどからあるんですが、今回のプロトタイプっていうテーマは、すごく難しかったし、皆さんにとっても難しかったのか、我々評価っていうか、見させていただく審査の立場にとってもすごく難しかったし、ただ我々、特に国用としましては、やはり新しいものを世の中にどんどんクリエイティブデザインの力で出していくということを、日々やってるわけですが、このプロトタイプ、国用の中には実験カルチャーという言葉があるんですけども、まず形にしてみる、まず出してみる、まず行動してみる、そういったことが非常に重要だなと、出してみないとわからないし、形にしてみないとわからないというところで、今回は特にファイナリストの皆さんの素晴らしいこの世の中に対する提案ですよね。もちろん受賞された方もされなかった方も、また今日ここに選ばれなかったファイナリストの方々に選ばれなかった方々もそうですけども、1448ものプロトタイプをこの世の中に発信いただきまして、我々主催している国領としては本当に素晴らしい会になることができました。心よりお礼申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございます。では、田村さんにもお話をお伺いしたいなと思うんですけども、田村さん、声聞こえてますか？聞こえてます。はい、ありがとうございます。皆さんお疲れ様でした。デザイナーの田村直です。今回のテーマのプロトタイプって、デザインをする上で、プロトタイプを作るフェーズって一番制約がなくて、ノイズのない、一番ワクワク、クリエイターとしてワクワクするフェーズだと思うんです。そういう意味で、どの作品も、そのワクワクが伝わってきて、すごく楽しく、見させていただきました。で、今、何人かの人が言ったように、どの角度でこのテーマを捉えるかということで、随分評価が変わったなっていうのがさっきみんなとディスカッションして思っていたんですけれども、どの選ばれた作品っていうのは今回のテーマならではの、理屈ではなくて、純粋な発想だったり、原石みたいなアイデアがあったような、でそのもの自体が問いかける力を持っていた作品が選ばれたのかなと、そんなふうに思っております。はい。ありがとうございます。では続きまして種さん、メッセージもお願いしていいですか？はい、建築家の種剛と申します。今回受賞された皆様、また最終審査に参加された皆様、まずはおめでとうございます。そうですね、先ほども、審査員の皆さんからもお話があったように、ギリギリまでこの審査基準に対する考え方、それに対する議論やそれぞれの応答も含めて、審査員が本当に学ばせてもらえるコンペができたことがまずこの、プロトタイプというテーマ、に対して、参加してくださった皆さんが真摯にいろんなアイデアを出してくださったことでこれが生まれたというふうに思っているので、非常にいいコンペができたことをまず嬉しく思っております。で、今回も本当に1448人のさまざまなプロトタイプに対する、提案があり、それが一つの知の更新としてこのコンペがあったことでいろいろな考え方や議論、また時代を進めるようなためにこのコンペというのがあると思うので、それに対して、チャレンジしてくださった、おかげでそういった議論ができたなと思っております。審査に対しての、この議論についてまた後ほども少し話ができるかなと思うので、まずはおめでとうございますと。ありがとうございます。はい。実はですね、審査会かなりすごく白熱した議論が行われまして、でちょっとこの話もねまたちょっとおいおい聞いていければと思うんですけども、もう少し今年のテーマですねに込めた思い的なところを、もう少し聞ければなと思っておりまして、じゃあ今度逆順で、種さんから今年のプロトタイプっていうテーマに、種さんなりに込めた思いとか、そこら辺があればお伺いしたいなと思った
たんですけども、いかがでしょうか。そうですね。プロトタイプという、毎回テーマ会議というのがあるんですけれども、もう1年近く前ですけれども、非常にこのテーマは僕自身かなり、推したといいますか、いいコンペになりそうだなという予感はあったので、ぜひこういったテーマでコンペ、または最終審査に出てくださる方々には実際のモックアップを作ってもらうのが、じゃあプロトタイプっていう定義の問題にも、至った、ことがあり、その中で、その完成度を目指すためのプロトタイプではなくて、より未来を指し示したり、その可能性を引き出したり、また誰かのためのインスピレーションになったり、それがこのプロトタイプを、出してもらいたいという非常に大きなメッセージになっていたので、それに対していろんな今回の考えや提案があったことにつながったのかなというふうに思っていました。ありがとうございます。続けて、田村さんからもメッセージいただきたいと思いますが、いかがでしょうか。はい。私は今回のテーマをなんかざっくりと3つのなんか軸というか形で捉えていて、なんか一つはやっぱりプロトタイプわざわざするっていうところのモチベーションというか、個人的な思いだったり発想だったりっていう独自性がしっかりあるもの、それでそれを形にしてなんかプロトタイプっていうプロセスをする上でなんか抽象的な言い方で言うと手垢というか足跡みたいなそのプロセスのなんていうかなんていうかな足跡みたいなものが見えるもので、それが形にしてなんか自己満足で終わらないで何かさっきも言ったように問いかけというか他の人に、共感を促すようなものをなんかきっかけに審査をしました。ありがとうございます。では、黒田社長からもメッセージいただいていいですか。はい、そうですね、国与のこのデザインアワードは非常にテーマとの整合性っていいますか、テーマに対してどういうふうに解釈してチャレンジされたかっていうところを非常に大事に審査させていただいてます。今回も複数回ファイナリストに選ばれている方おられますけども、やっぱり何度も新しいテーマを我々の方から提示させていただいて、できるだけ多くの人たちにチャレンジしていただくような、コンペに機会にしたいということで、とにかくやはりテーマが重要だということで、プロトタイプっていう中身はもう皆さんおっしゃってるように非常に難しいし、本質的すぎて難しいし、取り方が人によって違うんで、すごく我々側の中でも難しいだろうなと思ったんですけど、こんなに難しいとは思わなかったですねっていうか、はい、でもおかげで、テーマも本当に、自画自賛ですけどすごくいいテーマだったなって振り返ってるのは、今回のファイナリストの方々のプレゼンテーションが本当に素晴らしくて、僕らは二次審査までは皆さんとお会いせず、書類で確認させていただいているだけだったんですけども、本当に皆さんのそのプロトタイプに対するアプローチっていうのが、それぞれ、皆さん素晴らしい今回ご提案がされてですね、さっき種さんもおっしゃってましたが、非常に我々側にとっても学びの多いコンペになったかなというふうに思っています。このプロトタイプっていうのは、去年のエンブレイスに続いてすごいプリミティブに続いて、今本当に正解のない時代の中で新しいものを作っていかなきゃいけない、提案していかなきゃいけないっていうところでは、かなり本質的なテーマだと思ってまして、そこに勇敢にチャレンジいただいた皆さんには本当にお礼申し上げたいなというふうに思ってます。ありがとうございます。本当に控室の中で本当にプレゼンテーション今年レベル高かったよねって話が繰り広げられてですね、本当にレベル高かったかなっていうふうに振り返っております。はい。では吉住さんからもコメントいただいていいですか。はい。
そうですね、プロトタイプ、言葉がある意味デザイナーなら絶対使ったことがある言葉っていうところが一種の引っ掛けというか難しいところにもなってるんじゃないかなと思うんですけども、自分先ほどもお話ししましたけども、呼び水みたいな言葉が解釈の中に入ってたのが、自分のこれを考えていく上の手がかりにしていたんですけども、何らかのちょっとした水がバーッと広がっていくような次なる水を呼んでくるってことですよね。でデザインっていろんな役割がありますけども、何かとてもいい、状況を生む一つの何か意味に対して非常に効果が明快な強いデザインっていうのもあると思うんですよね。それはある種は呼ぶというよりは与える感覚にすごく近いんじゃないかなというふうに思います。今回はそれを放つことで呼ばれる人がどう出てくるかっていうことと、それがどういうふうにプロトタイプされるかというそこの部分がどうなるんだろうかっていうところを自分の中で評価軸として大きく持っていこうという感覚で臨みました。はい、ありがとうございます。では柳原さんお願いしてもいいですか。はい、プロトタイプなのでみんな普段から考えてることだと思うんですけど、その出てきているもので評価じゃなくて、やっぱりプロトタイプってプロセスもあるし未来もあるんで、その両方を僕らはどういうふうに、汲み取って、膨らませれるかっていうのを考えながらやったので、出てきているもの以上に僕らはすごく考えて、ちょっと審査してみました。はい、ありがとうございます。では岸野さんお願いします。はい、僕は先ほど少しビジュアルのところで、説明させていただいたんですが、僕はさっきも言ったようにプロトタイプっていうのは思考の、考えるっていうことですね。そのプロセスだというふうに思ってるわけですけども、出てくるデザインを審査するっていう感覚でいうと、当然その思考の実験がかなり数多くですねされたかっていうふうな、厚みがあるようなものかっていうのを感じることしかできないんですけども、そういったものがその出てきているデザインにあるかということと、吉泉さんがおっしゃっていたような呼び水のような未来への可能性を感じるもの、当然この、受賞されたものファイナリストの皆さんの作品全部素晴らしいんですけども、その中で受賞された作品っていうのは、その商品ができたことでそういうようなことを、見た人がその考え方で別のものを作り出すみたいな、何かそういうきっかけになるようなものっていうのを軸に選んだつもりではあります。ですが本当に出てきた9作品本当に先ほど皆さんもおっしゃいましたが、本当つつけがたく今までで一番難しい審査だったかなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。では、全体のところを今、聞けたわけなんですけども、ここから少しグランプリ、作品のことについても聞いていこうかなと思います。では、グランプリをまず受賞された、ニューロンの川田様ですね。おめでとうございます。このニューロンについてもちょっと今から聞いていければなと思っているんですが、まず、先に、ニューロンについて審査員の皆様から、なんかちょっと公表の時とか審査の時とか多分いろいろ議論があったと思うので、そこら辺皆様で感じられてた部分とかぜひ皆さんにメッセージとしてお伝えいただければなと思うので、またちょっと逆順からでも大丈夫ですか。じゃあ黒田社長から聞いてもいいですか。はい、ニューロン。はい、ニューロン。そうですね、まさしく今回のプロトタイプっていうテーマを、具現化したっていいますか、そこにそのテーマに挑んだ作品だったんだなっていうふうに皆さんで話をしてました。このコンセプトがじゃあ今すぐにすごく多くの人たちに受け入れられるかっていうよりも、何か未来をまだまだこれ未完成な部分って多分終わりだっていうふうにご本人もおっしゃってましたけども、未来の本当のプロトタイピング、こういう未来がもしくは未来のものづくりってこうなっていくんじゃないか、そういったことを感じさせるような作品だったという
話で盛り上がったんじゃなかったっけなと。そうですね。他の人の言ってたことを僕が喋っちゃっていいのかなと思いながら今。大丈夫です。大丈夫ですか。はい。ありがとうございます。もう少し審査員の皆様から、聞いていこうかなと思うんですけども、では、種さんに、種です。誰ですかね。種さん、今聞こえてますか？はい、聞こえてます。はい。ごめんなさい。ちょっとニューロン、ありがとうございます。ニューロンについて、種さんのコメントもいただこうかなと思っているんですけども、お願いしていいですか？はい、そうですね。今回のプロトタイプという一つの大きなテーマについて、プロトタイプってどうしてもこれまでのプロトタイプというと原石的なイメージがあるものに対して、先ほどの吉見さんが言ったような呼び水といって何か未来を引き寄せてくれるようなことで、そういうことを、話し合ったりしていきました。で、ここについての審査基準もそれぞれの審査員の中で話をしていたんですけれども、僕自身がここに、惹かれたのは当初もあまり注目をしていなかったものと、そんなに、資料や、モックアップの、ものを、サンプルいただいたんですが、そんなにピンときてなかったところがあります。で、一応お伝えだけしておくと、誤解なく言えば、この見た感じの形であったり、それのこういった組み合わせのバリエーションっていうところも、こういうのはあるかもしれないなと思っていたんですが、実際のプレゼンテーションを、拝見しながら実際ここの横でずっといろいろ書いてみたんですけども、これがものすごい説得力がありまして、それが何かデザイナーが考えて作ったものではなくて、神経というものが僕らにはあって、その身体、ニューロンの話をされたんですけども、神経というものからものが生まれてきた場合、それこそどちらかというと深海魚のような、形が生まれてくる。これは神経によって生まれてくる生物がなぜそういった形になるかっていう、そのアプローチの違いやプロセスがひっくり返ってしまうようなこと。または実際に出来上がったもの自体もどちらかというと、本当に使っていくとどんどん手が動くような形で、先ほど自分の普通のメモ書きを持っていたペンを持った瞬間に、突然普通になんかすごいシンプルなものに感じて、なんでそもそもこうなってしまったんだろうっていうふうに戻っていったような感覚があるぐらい、非常にこの過敏な状態を手に、持たせる、または過度な、状況を手に持たせることによって、これだけ刺激を、手が感じる力をこれは持ってるんだっていうところに非常にやっぱりこのプロトタイプというもので、チャレンジした、この、作品というものを非常に評価したいなというところでした。あとは本当にこのもの自体がまだ今 3D で出来上がったばっかりなので、このじゃあ実際の具現化する上で、どういった素材や出来上がりなのか。またなんとなくイメージをしていくと、なんか民族的な良さもあったりもするので、この民族性のような一つのそれぞれの民族が環境によって刺激を受けて作ってきたような、そういったモダンデザインとは違う思考を持っていたりもするので、そういったあたりで非常に評価したというところがあります。ありがとうございます。種さんは書いてみたら面白かったっていうコメントもおっしゃってたかなと思ったんですけど、やっぱり実際に持たれてみると結構やっぱり印象ってやっぱり変わりましたか？そうです。それが一番の大きな今回の、審査として、手がどんどん動くといいますか、でガンガン手でここでスケッチ書いたり、いろんなものを書いてメモ書きをしてみたり、文字を書いてみたりので、それでふと普通のペンに戻った瞬間にすごいなんか寂しいなというか、こんなシンプルなものとこんな過剰な状態を手に持たせるっていう感覚がすごい身体的とか神経的だったっていう感じです。そこから生まれてきたものなんだっていうのを理解した瞬間に、プロトタイプというものの未来の何か可能性を広げていく力があるのかもしれないというので、審査の中で話していたところでも、これは面白いねというところと、それによって審査員も本当に議論で珍しくこれだけ優れた審査員の皆さんが
右行ったり左行ったりするってあんまり今までなかったんで、非常に面白かった。ありがとうございます。では、続いて田村さんからもニューロンにコメントいただこうかなと思うんですけども、いかがでしょうか。はい。私も最初は、プロトタイプ、プロトタイプっていう感じのものだったので、どうかなと思っていたんですけど、なんか実際にやっぱりこのプロトタイプの物理的な力というか、私もずっと握ってるんですよね。ですごくなんか気持ちいいし、なんかいろんな可能性があるなと思って、なんかうまい具合に完成させなかったのが、いい意味で余白を残した感じが、我々審査側もう完成されてないがためにより我々の頭を使わせたっていうところが上手だったなと思って、プロトタイプっていうテーマならではの、振り切った、発想だったり、形だったりっていうところが、評価されたのかなと思いました。ありがとうございます。それでいうと今ずっと握られてたと思うんですけども、なんかこれがもし商品化するとしたら、なんかどんな素材をイメージするかとか、なんか柔らかい素材の検証とかの話とかもなんか田村さんお話しされてたかなと思うんですけど、なんか握り心地的には今の硬いやつ。私最初痛いなと思ってたんですけど、だんだん握ってると気持ちよくなってきて意外とこの硬さが悪くないのかなと思って、なんか妙に健康道具みたいな柔らかかったりしたら逆に気持ち悪いのかなと思ったり、なんかいろんなことを想像させて、ちょっとこれがどういうふうな形でもし商品化するとかいう話になった時に、またたくさんのプロトタイプを作って検証するっていうフェーズもすごく楽しいものになるんじゃないかなっていうふうな想像させる。でも私は割とこの硬いのが好きでしたね。個人差はありそうですけど。ありがとうございます。ちょっともう一人ぐらい聞いていきましょうかね。じゃあ吉住さん、お願いしてもいいですか。そうですね。いい意味でですよいい意味で最初見た時に結構受け取りづらい造形をしてるなという感じがしてですね、なんか素敵だなとかともちょっと違うし、これは何なんだろうかというような感じが正直あるっていう、なんかそれがプロトタイプだと思うんですよね。これいいなって最初に思ってしまうと、なんかそこに何か新しい何か発生しづらいというか、そういう力がまずあるっていうところでみんな結構最初混乱してるっていうところがありますと。で触っていくと今説得力があったっていう話がお二方ともあったと思うんですけども、なんかやっぱりそこの観点から造形を展開していくというか、ものの在り方を考えていくっていうところ、その神経のところから考えていくっていうところですね。そういうところからデザインが立ち上がってくるってことをまだあまり考えていない部分が多いっていうことなんだと思うんですよね。なのでそこから見た時に造形がどういうふうに感じてまた来るかとか、この最初のインプレッションがまた変わってくると思うんですよ。だけどこの現時点ではそこがないっていうのがプロトタイプ的であったという良い部分として最後戻ってくるというそういうところなのかなというふうに思います。なんかまだいわゆるプロトタイプでもプロトタイプだと思うんですけど、この刺激を作る形っていうところに対する何らかの研究みたいなところがもうちょっとこの先見えてきたりすると、また展開としてすごく面白くなってくるんじゃないかな、そういった方向のデザイナーとして開拓されたりすると非常に面白いんじゃないかなとも思いました。はい、ありがとうございます。それでいくとなんかペンじゃなくて椅子だったらどうか、なんかそれがなんか呼び水的な要素になるんじゃないかみたいな話もされてたかなと思うんですけど。そうですね、ペンの洗練されたものじゃない気がするんですよね。これってこういう領域の考え方のプロダクトがあるっていうふうに考えると、アイデアを出すペンみたいなことだったと思うんですけど、
この神経に働きかけるという感覚でまた別のアイテムにこう広がっていくことをなんとなく想像できたんですよね。それでいうとそれがまさにこう呼び水というようなところになってるんじゃないかなっていう、そういうところがやっぱり決め手。グランプリってなんだろうっていうのはすごく難しい議論でやっぱり揉めるんですけれども、そういうところが決め手の大きな一つだったのかなとは振り返ってます。はい、ありがとうございます。では、お待たせしました、川田さん、改めておめでとうございます。ありがとうございます。はい。じゃあ、川田さんにですね、グランプリ受賞なさったので、コメントをいただこうかなと思うんですけど、例えばこう作品への思いだったりとか、終えてみての感想とかでも構わないので、ぜひコメントいただいてもいいですか。はい、ありがとうございます。皆さんおっしゃっていたように今回プロトタイプということもあって、もちろん造形的な美しさというところも加味したんですが、やはりそれ以上に触覚であったり手に触った時、握った時の感覚感触が、刺激的かどうか、それこそ脳がこう、刺激されているかっていうところにこう重きを置いて、まとめ上げたデザインになっています。私事といいますか、学生の時にハンドスカルプチャーという講義授業を受けて、それは物を見ずに削り出すという、木片を削るんですけど、もう物は見ないでその手触りの感覚だけで美しい造形を作りなさいという講義がありまして、そこから影響を受けたところもありまして、なので今回はあまりこう見た目を意識せずに、できるだけ触覚っていうところにアンテナを張って作りました。ありがとうございます。模型を見ていた時に、少し話題になったんですけども、なんかかなりこうその精度が高いというか、結構こうシャープなデザインをされてたかなと思っていて、ちょっとぜひ来年アワードを受ける人たちも聞いてると思うので、だから模型って実際どういう感じの、プロセスで作っていったんですか、あれって。そうですね、最初もうスタート時点から 3D プリンターでさまざまな形を作って検証をしたんですが、徐々にこの素材のグレードと仕上げを上げていったという形ですね。最初は本当にもっとすごく粗い石膏のようなものからスタートして、最終的には、今回プロトタイプということもあって、できるだけここエッジを立たせたいなというところと、極力一般的なペンとの違いというところを出したかったので、あえて重い素材としてセラミック素材を最終的に採用しました。ありがとうございます。これ今画面にも投影されてると思うんですけども、これって、いくつか種類も作ったと思うんですけども、これって何種類ぐらいあるんでしたっけ。そうですね、提案させていただいたのは全部で12種類になります。ですがそれまでのこのプロセスとしては、かなりの数は作っています。はい、ありがとうございます。なんか審査員の皆さんにちょっとこう聞いてみたいこととかあったりしますか。そうですね、先ほども吉泉さんの方からお話があったように、今回スタートとしてはやはり触覚っていうところから始まりまして、そこからいきなりペンに行ったわけではなくて、それこそ定規であったり他のプロダクト文房具っていうところも試してみたんですが、その中でアイデアを生み出すっていう時は私のちょっと感覚としてはやはりペンが一番直結するかなっていうところで結びついたところはあるんですが、そうですね、具体的な話になってしまうんですけど、先ほどの定規のように他のものでこういった形、触覚だって脳を刺激するっていうところのプロダクトを作られるとしたらどういうものがあるかなっていうところを伺ってみたいです。吉泉さん、いいですか。じゃ何でしょう急にアイディア求められた感じアイディアいる審査員の方いらっしゃいますか。どうですかね。いや迷うのはなんかそれぐらい全てに結構適用可能なんじゃないかなっていうところで、なんか一個に決めきれないなっていうのがあってですね、そういう観点であまりプロダクトデザインしてないんですけども、そういうふうに切り替えた時に全然違う世界がこうやっぱ見えてくるっていうところが広いですよね、このアイデアは。なのであんまり別に今僕が何かって言ってもそんなに説得力がおそらく出ないだろうなっていうので、なんか言ったら滑っちゃう感じがするのであれなんですが、そういうなんかところの良さかなと思うので、でもそうやって作ってみてやっぱりこれはいいよねみたいなのはでも見つかっていくのかなとも思うので、ぜひぜひという感じですかね。はい、ありがとうございます。なんか他に
もう一つぐらい聞いてみたいこととかってありますか？そうですね、種さん先ほどおっしゃっていただいたようにすごく嬉しかったのが見た目よりも実際に使ってみて使っていくうちにこうペンが動くっていうところが狙っていたところでもあるので、それをおっしゃっていただいたのはすごく嬉しかったなっていうところは正直ありますですね。あとただし造形的なパッと見のこのデザインとして、当然プロトタイプという提案でもあるのでそこまでの作り込みはまだできてはいないんですけど、そういった衣装的なところで何かこうアドバイスといいますかご意見いただけると嬉しいなと思います。種さんお願いしてもいいですか？はい。そうですね。そこの良し悪しはあると思います。やっぱりここのグランプにこういった経緯としても、いわゆる視覚芸術やこういったデザイン建築も含めて、僕らどれだけ目に騙されてるかというか、そういうことを本当にこう考えさせてもらえるいいデザインって何だろうか、またはそういったことを感じさせてくるものは何だろうかっていうところで、先ほどの学生時代に木でしかこう使わずに作るってこともあったり、僕自身もなんとなく深海魚がイメージとして出てきたんですけど、なぜ深海魚がああいう見た目の話をした時に人間から見たらすごい形をしている、また変なものに見えるけど、彼だって非常に合理的で、その環境の中で生きていくための一つの最も合理的な生命って考えた時に、ああいう深海魚が出てきたというように近いなというふうに思った時に、神経からデザインをしていく時の良さと、同時に、このままのか、それをどのようにじゃあ使いながら、いわゆるもう違う合理化をしていくという、プロセスがあるんじゃないかというので、やはりデザインを進めていく上ではどう合理性を持っていくかっていうところが、これが生まれて使われている環境の中で合理性をとって選択をして、それがより良いものになっていくかっていうのは、今回に関しては、ここから例えば本当に国用と製品を作っていく上で、それこそじゃあどういう機械が適正なのかとか、どういう場所で使われていくかによって、その合理化がどんどん進んでいくと、より自然のものに近づけていくんじゃないかというような、なんかそういう変に見た目を気にしない方がいいんじゃないかという。見た目がだんだん近づいてくるときになんとなくそれが本当に自然にもなっていくというので、昔で言えばアノニマスという、やはりそういったところに近づけるようなものに向かうと本当に美しい、という美的な観点も備えられるんじゃないかなと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。では、他の、作品にもちょっと話を聞いていきたいと思いますので、次は、優秀作品について、優秀賞についてちょっとお話をお伺いしていきたいと思うんですが、では、スピニングから、聞いていこうかなと思います。ではまず、審査員の方々からまずこのスピニングについてコメントをいただきたいと思うんですが、柳原さん、スピニングについてコメントいただいてもいいですか？そうです。スピニングに関してもすごく基準で評価が、変わりました。ですごく高い評価をしたのはやっぱりこう商品開発とかではなくて、自分の多分普段から考えている思考の、発想をこうシンプルに表現したっていうところで学生の賞も取られてるんですよね。彼はなんか賞ニュージェネレーション、ニュージェネレーションも取ってる。だからそれがなんかこう一貫した思考っていうのをすごく感じたので、吉泉さんすごく評価してたんではい、ぜひ、はい、じゃあぜひ吉泉さんからもコメントいただいていいですか？議論がすごい多かった作品で、僕はなんか最初からいいなと思ってたんですよね。なんかちょっと圧倒的に違うマインドセットでデザインをされてるなっていうのを感じてですね、ちょっとそれで僕らデザイナーがちょっとある種顧みるところもあると思うんですけど、これあんまり
意味が一つに特定できない提案なんですよね。大体デザインってやっぱり何か課題を設定してそれをいかに良い形で解いてどうですかというようなそういう社会の変え方というかアプローチの仕方で、これは非常に説明可能なデザインであまり否定ができないと。でこれは一つのデザインの大きな力だと思うんですけども、これはなんとなくこうくるくるやっちゃうよねみたいなところを生活の中により入れてこうというような、なんかそんな感覚を、目的としてはもちろん持っているんですけど、そこからどういう意味がそれは発生するかというところは特に限定していないというか、たくさんの意味を生んでいくところっていうところが、ポイントになっているっていうところで、一つの目的意味に対するデザインと多義的な意味を生むデザインっていう観点でいうと入り口が全然違うなという、そこが本当に僕は素晴らしいと思うんですけど、これがいいのかというのを説明をするのはまた難しいわけですよね。そこで非常に議論は難航したわけですけども、だけどですね、デザインっていうものが身の回りにあるものが全て何か一つの目的で作られていると、ある種窮屈ですよね。やっぱり人間っていうのはなんだかよくわからないけども関わってしまうというもので、そこに対して関わった結果っていうのは特に問わないんだけども、そういう関わりを引き出されるですよね。まさにそういったデザインがあるんだとは思うんですよね。そういったもので人工的な環境も半分できていたいななんてことも思ったりするんです。そういう意味で言うと本当に呼び水力が強いなというふうに思ったデザインというか、作品でした。伝わりました。ありがとうございます。頑張って伝えたんです。ありがとうございます。じゃあ、ぜひね、今コメントもいただいたので、一条さんにお話聞いていきたいと思います。改めておめでとうございます。今のお話の感想でもいいですし、今回このプロトタイプの感想でも大丈夫ですし、何かコメントがあればお願いしたいんですけども。そうですね、今のお話なんとなく他の人も察するかもしれないけど、結構その審査が難しいであろうものを出そうっていうマインドもあって出している節もあったので、そうなってくれているのであれば少し嬉しいっていう気持ちもあったりとかっていうのと、そうですねなんて言うんでしょう、それこそ一つの目的とか商品化みたいなのを結構省いてるというか既存してるというか、そういうところじゃないところで何かこれをデザインアワードに出していいのかも最初は結構迷って出していたんですけども、そういう評価をいただけるのであれば嬉しいなっていう感じで、これに続くじゃないですけど、こういう提案、こういう方向性の提案があってもいいよっていう何かことが言えていれば、今後のデザインアワードでも何かそういうのが生まれてくれればいいなっていう思いがあります。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ優秀賞2作品目の方にもお話聞いてみたいと思います。じゃあ加工ネットの松村義弘様。一個だけすいません。はい、田根さんどうぞ。一言だけ付け加えさせてもらえたらと思ったんですけども。はい。審査の議論の中で、僕自身もやっぱり最初は全くピンときてなかった部分があったんですけども、議論を重ねていく中で、審査基準の話があり、同時にこれが例えばより便利になるのであれば本に挟まってるしおりの先っぽがくるくる回せるでもよかったけど、それではダメだろうというところで、この本にくっついていたり、することによって、動物で言えば動物に尻尾がなぜあるかというと、本来であれば野生の中で神経を走らせていたものが、ペットになった瞬間にほぼ役には立たないんだけれども、非常に可愛らしい、必要ではないんだけどもそこにあるっていうことが、何か肯定をできるっていうことは非常にデザインとしてはすごく大事なことで、これが世の中になかった場合ということを考えたときに、やっぱりこういうものはあってほしいなということを思わせてくれたデザインっていうのが大事だっていうところで、やっぱり世の中に溢れる中でこういうものがやっぱり世の中に残ってほしい、あってほしいっていうところの審査員の心が動いたっていうところがありました。ちょっと一言だけ付け加えて。はい、ありがとうございます。
ではすいません、改めまして、スピニングの方にもちょっとお話を聞いていきたいなと思うんですけども、ごめんなさい、失礼いたしました。過去ネットですね。失礼いたしました。過去ネットにも、ちょっと過去ネットの松村様にもちょっとお話聞いていきたいなと思うんですけども、じゃあ、岸野さん、いかがですか、過去ネット。そうですね。僕も先ほど皆さんおっしゃられるように審査の中でどの部分を良いところとして捉えて、プロトタイプというところとどういうふうに関わっているかっていうことを、ずっと議論していく中で、僕もいろいろいいなと思うところと、いやこれは違うんじゃないかっていうところが行ったり来たりしたのが、一番はこの過去ネットだったのが、まさにそうなんですけども、一番はその通常の、普通のやり取りの、インフォメーションですよね。情報を感情的にするというか、情報に感情を乗せることで非常に冗長的なものに変えるアイテムなんで、僕はそれはすごいただのマグネットなんだけども、形が変わることでそういったものになるっていうのが素晴らしいなというふうに思っています。でこれ難しいなと思ったのは、デザインをしすぎると普通の雑貨のようにもなるなっていう気もすごいしていて、このやっていないこの90度の普通のくの字ですね、その形が最終的にいいんじゃないかと思い始めてはいるものの、やっぱりカッコとマグネットの違いっていうのはあるような気がしていて、なんかその辺をもうちょっと探っていきたいなと勝手に僕もデザイナーなんでちょっと思っているぐらい、すごい可能性のあるアイテムだなというか、でこの考え方は何か他のものにも利用できるんじゃないかなっていう気はしますね。何かに囲うことで特別なものになるっていうことなんで、そういったやり方は格好以外にもなんかあるんじゃないかなっていう気はしましたけどね。はい。けどすごい素敵だと思います。けどやっぱ格好の長さちょっと変えたいなとかって思ったりするんですけど、その辺はちょっとそんなこと思ったりしながらもすごい素敵だと思います。はい。ありがとうございます。じゃあちょっとそこのカッコの長さとかにもついてもいろいろ聞いていきたいと思います。じゃあまずは松村様に今回このプロトタイプを受けた感想でも構いませんし、今岸野さんからのコメントに対する答えでも大丈夫なんですけども、コメントいただけますか。はい、コメントありがとうございます。自分はこの過去ネットを考えるときにプロトタイプっていうテーマに対してこれが出てきたのが、自分があんまりちょっと難しいことを考えられないっていうたちなので、そのマグネットに対して、日常で使っているマグネットに対してどういった思いであったりとか感情みたいなところを思うのかなっていう部分と、そのものを通して、ものを使うっていうことを通してみんな何を思っているんだろうみたいなところをすごく考えていったので、そこから出てきた作品っていう感じになります。で今おっしゃっていただいたように、形の面では結構形とかサイズ感とか質感とかっていうのはすごく自分でも迷ったんですけど、言ってもらったようにもうちょっと可能性みたいなところを探していければよかったのかなっていうふうには思いました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。それでいうと議論の中でコミュニケーションのデザインっていう話も出ていたかなと思っていて、種さんがその審査の中で、コミュニケーションのデザインについてプロトタイプ的にいろいろ検証していて、なんかその子どもの写真の話だったりとか、なんか忘れちゃいけないメモとかだったりっていうところに、なんかこういう過去ネットとかがなんかすごいそういうところになんかあるんじゃないかみたいな話をなんかされてたような記憶があるんですけども、なんかコメントあったりしますか。そうですね。過去ネットへの評価の一つとしては、この何をプロトタイプかという、定義の話にも、またそこをどこを評価するかという意味では、これは一つのコミュニケーションというものをデザインしていく。そこが最初にあったそのプロトタイプであるというふうに考えて見ておりました。その時にこういったものを囲い込むとか、それこそ今はやはり生活も都会の暮らしが、ほぼ多くの人が今後も暮らしていく中で、誰かが誰かのために何をセットするか、お母さんが子供のためだったり、
誰かの誕生日であったりと、プレゼンテーションでも本当に一個一個いろんな事例を出してくださっていて、それが誰かのために少し心の余裕だったり何かの思いであったり、そういうことを、準備していたり、またはそこに空白のところに毎回メモを書いておいてやり取りをしたりというところで、人が移動していく都会の中でコミュニケーションをどうやってデザインしていくかっていうところの、そういったプロトタイプのあり方がいいなということで、評価をしたという感じです。ありがとうございます。大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。では、優秀作品、もう一点、話聞いていきたいと思います。優秀作品3点目ですね。秘密、ウェイウェイちゃん、リュウガオウェイ様、チェンチェン様、この度はおめでとうございます。では、この作品についてちょっと審査員の方々からちょっとコメントいただこうかなと思うんですが、では、田村さんいかがですか。聞こえますか。聞こえます。私はこの、秘密という作品がすごく素直で何かプレゼンテーションから発想から最終のものまですごくストーンと私の中に入ってきて、でプロトタイプっていう一般的に言うとフィジカルなもののプロトタイプっていう風な概念があるんですけど、この秘密のノートは思いをプロトタイプしていた作品かなと思っていて、その2人の作者の方々のこのやり取りというかプロトタイプどう思うっていうのを行ったり来たりしてるっていうプロセスが見えてすごく素敵だなと思った作品でした。プロトタイプっていう私が思っていたっていうテーマでこれはどうなのかなっていう感じはみんなとも話したところでもあったんですけど、すごく素直にストレートに形にしてくれたなという作品でした。ありがとうございます。岸野さんからも何かコメントありますか。はい、僕もこの、日記なわけですけども、秘密という作品はすごい、良いなというふうに思っております。でこれは僕の中でのこれをプロトタイプとしてどういうふうに判断するかというと、多分ここに至るまでにものすごい数のスタディをされたんだろうなというふうに感じました。であとデザインの僕のなんていうか自分がデザインする時にもなるだけ少ない手数で、良いアイデアに近づけた時にいいアイデアだなっていうふうに自分でも思ったりすることがあるんで、まさにこの秘密というふうなものは、簡単に言えば線が短くなっただけなわけですよね、内側に。でたったそれだけなんだけども、その何か自分の感情を閉じ込める、ノートなわけですけども、それをしただけなのになぜかそういうふうに見えてしまうっていう、その日記っていうものの新しいフォーマットができたんだなっていう感じがしたんですね。でけどあまりそこまで考えないとただ線が短くなっただけなんで、何の違和感もないっていう。で多分それは大きさだったりその何センチ内側に引っ込めるだとかっていうことをかなりの数検証してみんなが見て当たり前だなっていうふうに思うところまで多分なんていうか完成されたっていうことだと思うんですね。何か逆に荒々しいものがないっていうか、それが僕の中ではプロトタイプとして素晴らしい違和感のない、完成されたものになってるなっていうふうな意味で良いというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。それでいうと審査会の中でほんのちょっとした工夫で良いデザインになってるっていうふうにも、岸野さんおっしゃっていただいてたかなっていうふうに記憶してます。はい。柳原さんぜひ。いやもうすごく良かったので本当にどちらが優秀賞になるかなっていうところで議論が進んだと思うんですけど、川田さんのニューロンっていうのはやっぱり本当にすごく遠い未来に対しても
今から、未来に対してのアプローチ、プロトタイプっていう意味ではすごく審査員にも腑に落ちるというか、分かりやすいテーマで、このノートに関しては未来っていうよりはもうなんか出尽くしてるその日記を書く、もうファンクションとしては出尽くしてる中で、やっぱりその書く行為っていうところをもう一度本当に丁寧に洗い出すっていうことで、アップデート、できないだろうと思ってるものにやっぱりプロトタイプ重ねることで導き出したっていう点で、やっぱりすごく丁寧ななんていうんですか、デザインをしているなっていうところで、本当に全然違う評価なんですけど、2つともやっぱりこうプロトタイプっていうところではすごくテーマに合ってるんじゃないかなと。はい、だから今回本当に全然違う中で、応募していただいたので、僕らにとってもすごくいい経験になりました。はい、ありがとうございます。では、ウェイウェイちゃんのお二人から、ぜひ、コメント、感想等いただければなと思うんですが、いかがですか？我在开始思考原型这个概念的时候，我在想，我该做什么样的设计呢？是造型非常好看，还是行为非常非常的有趣，还是什么样？最终我决定选择了第三种，就是希望通过产品去触碰到使用者内心中最柔软的部分，所以我选择了日记本。然后日记本能够把我们的内心的那些秘密给它很好的安放起来，就是我觉得是这一件作品的意义。所以就像是我们的 BBT 的开始的部分讲，我们认为原型是事物在我们心中早已形成的认知，我们能做的事情就是把它原原本本的呈现出来。日记本就是秘密藏起来的一个很好的体现。我的搭档可以还有补充的吗？我觉得，我的搭档已经说了非常多。其实我们平时在设计的过程中呢，就是非常注重去挖掘一些用户在使用产品时一些非常细微的心理感受，然后希望通过这些感受，然后来做成一些就是能够打动人心的设计。谢谢各位评委老师。はい、このプロトタイプのテーマに思いを馳せるときに、私はどんなデザインを出したいと思うのか、いくつかのアイデアが浮かびました。造形的に美しいものがプロトタイプとして出すべきなのか、あるいは行為そのものが面白いデザインが良いのか。しかしながら私は第3の選択肢を選びました。すなわち我々人間のこの心の中で最も柔らかいところにタッチできるような、そういったデザインにしたいと思いました。ですので最終形としまして、皆さん先生方がおっしゃっているような、すでに成熟しきっているようなそういった日記帳にしました。で、我々がプレゼンの中で資料の冒頭でもお話しさせていただいたように、プロトタイプというのはやはり人間のこの認知しているものを最も素直にそのまま具現化するというのは、我々が思うプロトタイプの形であるというふうに思っております。パートナーの方の補足ですが、我々普段のデザインの中で常に思っている点があります。それはユーザー、あるいは我々の製品を手に取る方にとっては、その方たちが最も感じている細かい心的なこの心理的、あるいは感覚的な点、それを捉えてそのニーズを満たしてあげる、つまり心に刺さるというデザインをどのようにして生み出せるのか、常に心がけているところであります。今回2人のアイディア、そしてこの形になった日記帳に評価していただき、大変嬉しく思います。ありがとうございました。ありがとうございます。
では、優秀作品は、このぐらいにしてですね、ファイナリストの皆様からも、ぜひ、お話いただこうかなと思っておりまして、まず、じゃあユニバーサルステッカーですね。こちら、作品の、ちょっとコメントいただければと思いますが、審査員の皆様はどなたかユニバーサルステッカーコメントある方いらっしゃいますか？いいですか？じゃあ社長いいですか？はい、昨年に続いてファイナリストまでチャレンジいただきましてありがとうございました。これ昨年もこの案ってありましたよね。そうですね。すごい記憶に残ってる。磨いて毎年考えてるんで、はい、なんで田村さんがおっしゃってましたけど、デザイナーのしつこさみたいなのを僕らは体験をして素晴らしいなと思うんですけども、非常に魅力的なご提案でした。僕もちょっとずっと今このペンに貼ってるんですけど、これユニバーサルステッカーっていうよりももっとユニバーサルなギャップを生むっていうだけじゃなくてももっと可能性があるのかなっていうふうに思いましたし、そうなると多分デザインも違うアプローチもあったのかなっていうふうに思ってて、まだ広がっていきそうなご提案だったんで、ぜひまた3回目もチャレンジいただきたいなというふうに思ってます。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。来年も頑張ってここに来れるようにします。ありがとうございます。そしたらですね、続きまして、付箋に行きましょうか。付箋の、800万スタジオの、皆様ですね。こちら、付箋コメントどなたか我こそはっていう方はでは、こちらからさせていただきますね。じゃあ吉泉さんお願いしていいですか？はい、はい、そうですね。最終審査になって形が変わってきたというか、ね、手肉がパッと見える造形っていうのがすごく目を引くというか美しいなとは最初すごく思いましたね。そこはお話伺っていて、ただ水滴のような手肉がスッとページの横を走るようなイメージっていうのがすごくいいなというふうに思いましたし、その付箋をある種違う形で定義し直そうというようなその気概みたいなのもすごく感じていいなというふうに思いました。じゃあなぜ優秀賞じゃないのかみたいなところが気になるとは思うんですけど、本当にこれも素晴らしい作品だと思うんですけども、そうですね、その割とプレゼンから受けた印象が非常に重い感じがちょっとしたんですよね。印をつけるという行為がですね、その部分と実際の我々が生活していく中でのそういったシーンみたいなところがちょっとイメージしきれなかったところが、自分なんかはあったんですよね。ただそういう儀式的な動作として何か本とかノートに向き合うみたいなところはあるんだとは思うんですよね。そこが提案として本当に強いなと思ったので、そこの部分をもう少し伺えたらよかったなとはちょっと思いました。はい、はい、ありがとうございます。すいません、ちょっと私の進行がうまくいかなくって、ちょっと一旦は審査員のコメントのみにさせていただいて、またこの後懇親会でまたお話ししていただければと思いますので、続きましてですね、6度ノートになります。岩佐慎吾様と田中敦様の作品ですね。こちらどなたかコメントをいただける方いらっしゃいますか？岸野さんお願いしていいですか？はい、当然素敵なデザインだというふうに思ってますし、ファイナリストまで残ったんで、とても素晴らしいデザインなわけですけども、僕が少しやっぱり気になったのは
やっぱり書くということに関しては確かにその上に上がっていくとそれになぞられて自分もこう上手くなっている感覚もありましたし、どんどんこう書いていくような感じはあるんですけど、だからそれとこう日常的になんていうかいつも何かメモを取るようなことに使うっていうことが何かずれているような感覚を受けてしまったんですよね。なんかその辺がなんというかものとしての書くという行為と何か日常的に何かを記録するっていうことのなんか違いというか、なんかそれがもうちょっとどこかで一緒になるっていうのは多分今のアイデアを残したまますごくこう検証されたという話ではありましたが、なんかもうちょっとあるような気はしましたね。やっぱものとして何かそれこそもしかしたらプロトタイプということなのかもしれないんですけども、なんかそれの次の可能性がまだまだあるような気はしました。そこがすごい素敵なアイディアで、何か昔から知ってたんだけどもなかったみたいなところとの、ギャップなのかちょっと分かんないですけども、なんかそういったような感想を受けました。はい、けどとても素晴らしいと思います。ありがとうございます。では続きまして、キャンパスカードボードパッドになります。じゃあこれは黒田社長お願いしてもいいですか。はい、この提案もですね非常にもう最後の最後までこう悩みましてですね、で、僕最初国用だからキャンパス推しで推してたんですけど、二次審査までは実は今日プレゼン聞いてですね、これそのプロトタイプするための道具をご提案しているのかなと思ってたんですが、そうじゃなくて新しい新しいクラフトの行為自体をプロトタイプしていこうというお話で、ちょっと失礼なんですが見直してですね、でデザインも含めて新しいご提案なんだなっていうふうに受けてたんですけども、なかなか今日は本当皆さんこうつけではなくてですね、4つの賞を決めるのに全部決選投票だったっていうことですので、皆さんそれぞれ本当にいいご提案アプローチだったなと思ってるんですが、個人的にはこれを推したかったというなんかずるいですね、こんなこと言ったら誰が推してなかったんだっていうのは後でまた懇親会で聞いてもらったらいいと思うんですけども、非常にいいやはりクラフトをどう変えていくのかで、そう考えるともう少し取っ手の部分とかですね、まだまだデザインする余地があったのかなっていう話はありましたけども、そういったところも含めて新しいプロトタイプの取り組みだったかなというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。では最後になります、マテリアルタグパンチですね。こちらもコメントいただければなと思うんですが、いかがですかね。柳原さんどうでしょうか。はい、普段なんていうんですかね、集めないものとか、気にしてないものを、このプロダクトがあることによってやっぱり意識するっていうところですごく人の日常の感情に訴えかけるデザインで、そこのアプローチとか発想というのはなんかすごく新しい発想で、なんかそこはもう皆さん全員一致ですごくいいな、ポエティックだなっていうところがありました。で、ちょっと優秀賞にたどり着けなかった理由としては、じゃあその集めるっていう行為をシミュレーション想像するときにやっぱりそのものとの関係が、集めるためのちょっとさりげなさがもうちょっとなんかものがやっぱりしっかりしすぎてて、でその形にするっていう行為の時もやっぱり力がいったりとか、その考えてることがすごく美しいだけに、やっぱりその行為も含めてやっぱりデザインができたらいいなと、ちょっと少し機能的なところと、すごくちょっと無理があったのかなっていうところで、ちょっと優秀賞にたどり着けなかったというか、はい、でもすごく発想が美しくて良かったと思います。はい、はい、ありがとうございます。
話は尽きないんですけども、すみません、そろそろ国用デザインアワード2025トークショーの方を、終了させていただこうかなと思っております。ちょっとお時間が近づいてきてしまいまして、で最後にですね、黒田社長の方から、国用デザインアワード2025の感想をいただきたいと思うんですが、どうでしたでしょうか。はい、もう何度もお話しさせていただきましたが、本当に今回のプロトタイプというテーマで本当に良かったなというふうに思ってます。多くの方々に、ご応募いただきまして、ファイナリストに、こんな素晴らしいご提案する方々に集まっていただきまして、また自分たちで決めたものの本当に皆さんの素晴らしい提案のおかげで審査員チームは今非常に仲が悪くてですね、どうしようこの後どうしようかなと思うぐらい本当盛り上がりまして、僕らにとってもすごくいい機会でありました。ぜひまたですね、3回目も含めてまたこれご覧になっていただいている方々もですね、この国用デザインアワードに、次回も応募いただきたいなというふうに思います。今回もありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでは、国用デザインアワード2025のトークショーは、終了いたしますが、ここで本アワード受賞作品の製品化についてご紹介させていただきます。2023年優秀賞作品ですね、エンブレイスノートが製品化が決定いたしました。3月19日より販売を開始いたします。お取り扱いは、国用の直営店ザ・キャンパスショップシンク・オブ・シングス、国用ドアーズの3店舗と国用公式ステーショナリーオンラインショップと楽天市場で販売いたします。また、2018年優秀賞作品スマートなダブルクリップが中国のデザインインテリジェンスアワード DIA 賞を受賞いたしました。グッドデザイン金賞ジーダデザインミュージアムセレクションボリューム26に続くデザイン賞3冠受賞となります。ホームページでは製品化に至るまでのプロダクトストーリーも公開していますので、ぜひご覧ください。最後になりますが、来月4月9日より国用品川オフィス内ザ・キャンパスショップにて今回のファイナリスト作品の展示を行います。ファイナリスト作品とプレゼンテーションシートを展示し、先ほどファイナリストと受賞者に授与された表彰状とトロフィーも展示いたします。4月25日まで開催予定ですので、ぜひご覧いただけますと幸いです。それでは、国用デザインアワード2025年、受賞作品発表およびトークショーを終了させていただきます。長らくご視聴いただきありがとうございました。